皆さんこんにちは、ルーチです。今回は初心者にチャレンジを目指してほしいワールドボス3戦を紹介していきたいと思います。黒い砂漠の広大なエリアには様々なボスがいます。各地に点在するボスを討伐すると先々の冒険で役に立つアイテムをドロップ報酬としてもらうことができます。ボスコンテンツは何種類かあり、初心者によくおすすめされるのがワールドボスです。ワールドボスにチャレンジできる頃には黒い砂漠の冒険にも少し慣れてきていると思いますが、自分の装備スペックで挑んでも大丈夫なのか、そもそもボスコンテンツに参加する条件はなど困惑する初心者もいると思います。そこで今回は初心者にチャレンジしてほしいワールドボスについて3つほど紹介していきます。この動画を見ると初心者がチャレンジを目指すべきワールドボスとその理由がわかります。また今回紹介するワールドボスの出現場所やボス装備を確実に入手する方法も紹介していくので、ぜひ最後まで動画を見ていってください。ちなみに私のチャンネルでは PS4-1 黒い砂漠を楽しんでいけるような解説動画を投稿し始めたので、チャンネル登録もよろしくお願いします。まずはじめにワールドボスとはどのようなコンテンツなのかを話していきます。ワールドボスはゲーム内のプレイヤーみんなでボスを討伐する多人数協力型コンテンツです。他のゲームでいうところのレイドボスのようなものといったところでしょうか。ワールドボスの種類はクザカ、ヌーベル、カランダ、クズム、オピン、ギュンとムラカの7体が PS4 版には実装されていて、それぞれワールドマップからボスの位置を確認することができます。毎日決まった時間に各種ボスが出現する仕様になっているので、出現時間に対応したボスの場所に行くと戦うことができます。時間に遅れても討伐されていなければ途中からの参戦も可能です。ボスの種類にもよりますが、だいたい3分から10分くらいの間で討伐されてしまうので、なるべく遅刻しないようにしましょう。便利な機能としてワールドボスの出現を通知してくれる機能があるので活用していきましょう。時間の詳細についてはメニュー画面のゲーム情報タブから新しいお知らせで確認することができます。サブキャラクターを各種ボスの出現場所に配置しておくことで移動の手間が省けるので、そちらも利用していくといいと思います。ちなみにワールドボスはオルビアチャンネルとアルシャチャンネルには出現しないので注意しましょう。そしてワールドボスチャレンジは一見すると初心者には敷居が高そうに見えますが、そこまで身構えなくても大丈夫です。というのも黒い砂漠のボスコンテンツはソロでのチャレンジになるからです。パーティーを組んだり役割分担をすることもないので、たとえ戦闘不能になっても他のプレイヤーに迷惑をかけることもありません。またギミックなどの複雑な攻略法もなく、脳筋でひたすら攻撃を与えるだけのシンプルな戦闘なので、初心者でも敷居の高さを気にせずにチャレンジしていくことができます。通い慣れるまでは戦闘不能になることも多いと思いますが、何度もチャレンジしていくうちに敵の行動パターンや自分なりの戦い方が分かってくると思うので、まずは根気強くチャレンジしていくことが大事になってきます。ワールドボスにチャレンジするタイミングは自由ですが、最短でもメディア地方をクリアしてからチャレンジするといいと思います。レベル56を達成して伝承や覚醒クエストを終わらせた後ならなおよしです。次にワールドボスを討伐すると入手できるドロップアイテム、主にボス装備について話していきます。ワールドボスに参加すると様々な報酬がドロップされますが、装備のエンドコンテンツと言われているボス武器なども基本的な入手方法はワールドボスのレアドロップ品です。ワールドボスのドロップ品は与えたダメージ量で報酬内容が変化しますが、あくまでもダメージ量は内容変化の基準の一つなので、運が良ければ低いダメージでもレアアイテムを手に入れることもできます。つまり参加者全員がアイテムの習得権限を持っているということになります。運が絡んでくる要素ではありますが、実際にボスに攻撃を一発当てた後に安全地帯で待機して戦闘終了後にドロップ報酬を取ったらボス装備を拾えたという話もあります。私も低スペックな装備でビビたる攻撃しか当ててないにもかかわらず、ボス装備を入手したことが何回かあります。他にドロップを狙う以外にも確実にボス武器を入手する方法もあるので紹介します。注目するのは〇〇のオーラと書かれたアイテムです。これは同じくワールドボスのドロップ品として入手することのできるアイテムですが、こちらは一撃でもダメージを与えていれば確実にドロップする参加賞的なアイテムになります。このオーラを100個集めると1アカウントで1回のみ NPC を通して対応したボス武器箱と交換することができます。以上のことを踏まえるとボス武器のドロップを狙うというより、オーラを集めていく過程でドロップしたらラッキーというくらいの気持ちでいるといいと思います。いずれにしても時間はかかると思いますが、資産を増やしていくことにもつながってくるので、ワールドボスは初心者の方も積極的にチャレンジしていくことをお勧めします。
長くなりましたが、本題の初心者にチャレンジしてほしいワールドボスを3体紹介します。1体目はセレンディア地方に出現する腐敗の君主クザカです。クザカから入手できるボス装備はメイン武器になります。クザカメイン武器はボス装備を代表するような武器で、装備の解説系動画やブログで多くの人が名前を挙げています。戦闘スタイルを伝承で進めていきたい人は優先して習得していきたい武器です。他にもメイン武器をドロップするボスとしてミルの木破壊者オピンというボスも存在しますが、出現場所が遠くクザカよりも戦闘に癖があり、難易度が高いためチャレンジするならクザカがおすすめです。2体目はカルヘオン地方に出現するカランダです。カランダから入手できるボス装備はダンデリオンと呼ばれる覚醒武器になります。カランダもクザカと同じく戦闘に強い癖がないので初心者でも戦いやすいと思います。ボス覚醒武器はダンデリオンしかないので、戦闘スタイルを覚醒で進めていきたい人はこちらを優先して習得を目指していくことをお勧めします。3体目はバレンシア地方に出現する古代クツムです。クツムから入手できるボス装備は補助武器になります。クツム補助武器はモンスター追加攻撃力アップの効果があるので、キャラクターの戦闘スタイルが伝承でも覚醒でも大きな火力アップにつながります。どちらの戦闘スタイルでも大幅な火力アップが望めるので、個人的には一番優先して習得を目指してもらいたい装備ですが、クツムはクザカやカランダよりも少しだけ戦闘難易度が高いので、たくさんチャレンジして早めに慣れていくことが大事になってきます。こちらもヌーベルと呼ばれるもう1体のワールドボスが補助武器をドロップしますが、ヌーベルの補助武器は PVP と呼ばれる対人コンテンツで遊んでいく時の候補になるので、初心者はクツムがおすすめです。最後に今紹介したワールドボスの詳しい出現場所とボスの知識の習得方法を紹介して動画の方を終わっていきたいと思います。ここからは音声が未編集になるのでお聞き苦しい点もあるかと思いますが、最後までお付き合いいただけると嬉しいです。はい、それではね、ここからは実際にボスの出現場所を、実際に案内してみたいと思います。ワールドマップを開いてですね、まず順番にクザカから行くんですけども、セレンディア神殿ですね、クザカはここにいるので、オートルートを設定してあげればここに来ます。で、この拠点管理人のところに来てしまうので、この拠点管理人さんに、デルフィニオンに話しかけて、セレンディア神殿のね、拠点を、まあ、解放しておくということをやっておかないとダメなので、必ず話しかけましょう。まあ普通に、メインストーリーですね、メインクエストを普通にやっていればここを訪れることになるんで、まあ、問題はないかと思うんですが、クザカでねもし、戦闘不能になってしまった場合ね、近くで復活するという項目を選ぶとここからスタートするので、この拠点を解放しておかないとちょっと遠くの場所で、復活してしまうことになるので注意が必要ですね。まあ、今も言ったようにストーリーやってれば必ず訪れる場所になるので、問題ないかと思います。でこのホーポンさんが、クザカの知識を持っているので、左上を見てもらうと分かると思うんですが、知識腐敗の君主クザカで、まあ、今保有、私持ってるんで保有という形になってますけども、親密度がですね50以上あると、この人とね会話のタブが出てくるんで会話で知識を、得ることができます。今私は親密度が100になってるんですが、親密度の上げ方はですね、会話交流というものを使うか、これ三角短く押すとこう挨拶ってできるんですけど、これ行動力を消費してですね、挨拶をすることで、コツコツとこう親密度をちょっとずつ上げていく方法があるので、ちょっと時間がかかるかもしれないんですけど、ちょっと会話交流のやり方がよくわからないという人はこの挨拶ぶっぱをするという方法もあります。行動力が大量に必要になるんですけども、これは確実に、目に見えて上がっていくのが分かるので失敗はないと思います。会話交流についてはちょっとね私も、まだよく理解できてないところがね、よくあるんでね、ちょっと説明は省くんですけども、まあ、ちょっと各々で調べてみてください。そしてですね、実際にクザカのいる場所なんですが、ちょっと拠点管理のとこから下るとですね、この広い、この場所に出るんですね。でここからですね、右から1本2本3本目と4本目の柱の間ですね、ここに入り口があるんでここまっすぐ入っていきます。
誰かがすれ違いましたけども、でこっち行って、で最初の部屋ですね、最初の部屋から今度左行きます。で次の部屋にたどり着いたら、またここもね、ここ一本道なので、この左の部屋行きます。でそうするとまた次の部屋に出るんで、今度正面ですね、このまま正面ちょっと突っ切っていくんですが、敵がいるんですけどね、こいつらはまあ無視して、で開けた場所に出るんですが、ここにね、この真ん中にクザカが湧くんで、ここで戦うような形になります。次回になるとね、クザカ湧くんで、ぜひ挑戦してみてください。では次行きます。はい、それでは次はね、カランダの場所を、案内します。カランダはですね、本来、オートルートを設定するとですね、まあ、このカランダの尾根ですね、ここに設定するとまた拠点管理人のところに行くんですけども、本来はこのルートで行くんですが、まあ、ちょっとね、あのぐるっとこう、例えばベリア村の方にいた場合、ぐるっとね、迂回しなければいけないんですよね。まあ、カルベオンにいると、まあ、このまま来れると思うんですけども、まあ、これだとあのだいぶ時間の無駄になってしまうので、ショートカットのルートを一つ紹介したいと思います。でショートカットするにはですね、まあ、ベリア村のこっちの方にいる時のショートカットですね、西部関所ですね、ここにまずオートルートを合わせて来てもらってですね、で西部関所来るとこの橋があるんですよね。でこの橋を渡ってもらってこっちの方に出るとですね、この馬車があるここのところに、ちょっと岩が見えると思うんですけどね、この岩一直線に、で今カランダ尾根に、合わせてあるので、まあ、あの光の柱に向かって、まあ、ここ登っていくような感じになります。で、まあ、ちょっとね、登っていくルートはですね、おのおのでちょっとまあ見つけてほしいんですけども、あ、これあれか、失礼しました、岩を登るわけではないですねで、まあまあ、光の柱に向かって、まあ、進んでいくというような形でショートカットできるの で、 で、まあ、この辺から、まあ、登っていくような感じになりますかね。ジャンプしたりして登っていきましょう。で、光の柱に向かっていくと、拠点管理人のところに出るので、これで迂回することなく、時間短縮にもなるので、もしねサブキャラとかをね配置している人はね、あ、してない人はね、こういうやり方で来てみてはいかがでしょう。で、ここに拠点管理人で、拠点管理人のね、クラークスターっていう人がいるんでね、この人もですね、これ話しかけて必ず解放しておいてください。カランダでもしやられてしまった場合、復活する場所がねここになってなるので、これ解放しておかないと遠い場所でまた、復活することになります。でこの人もですね、知識ですね、左上見ると、今度ね、親密度がね400という形になってるんですけどもね、この人はですね、この人の会話交流ちょっと難しいので、この人は地道に行動力使って挨拶ぶっぱをする方が、確実かと思います。でこの人の場合はかなり大量の行動力がいると思うんですけど、ちょっとずつまあやっていけばいいかなという感じですね。でボスの知識を得ると何がいいことがあるかっていうと、ボスの体力がですね、体力ゲージの減りが分かるようになるんですね。知識がないとですね、体力ゲージが、色の濃さで、まあ、どれくらい減ってるかなっていう程度でしか分からないので、知識を手に入れてるとゲージが減っていくのがちゃんと分かるようになりますっていうので、知識を得てほしいっていうのと、あと、まあ、ドロップがちょっとレア度の高いドロップ率がちょっと上がるみたいなのがあるのでやっておくといいと思います。で絡んだ肝心の絡んだなんですが、拠点管理人から一番この高い場所ですね、こっちを目指して、行くと絡んだの場所に行きます。ずっと登っていくとですね、ハーピーがいっぱいいるんですけど、まあ、絡んだハーピーの親玉みたいな感じなん で、 ここ卵があるんですけど、ここですね、この広場に、時間になると絡んだが湧きます。はい、じゃあ次行きます。はい、じゃあね、最後に、クツムの場所を案内して終わっていきたいと思います。クツムは赤い砂の石室という場所にいるので、ここにオートルートを合わせてくればいいです。で近くの、
拠点だとアルティノがあるので、まあ、このアルティノの方からですね、まあ、ここ赤い砂の石室にあのオートルート設定してくれば問題なくたどり着けます。で設定するとこの拠点管理人のねデサラムさんのところに来るので、まあ、この人に話しかけてまた、拠点を活性化させておきましょう、解放しておきましょう。で古代のクツムのこの知識ですね、取る方法、またこれも左上見てもらうと分かるんですけども、これも親密度をですね400上げると取れるんですけども、これまたね行動力、挨拶ぶっぱでやる場合行動力使ったりとかして大変なんですが、このクツムの場合ね、依頼ですね、この依頼タブのとこから、今もう私ないんですけども、この依頼タブのところに、サブクエストがね、初めてやる人は出てると思うので、そのサブクエストちょっと連続クエストになるんですけど、それを受けて、お使いクエストみたいな感じになるんですけども、やると、クツムの知識がね手に入ります。でちょっとねあのこの石室の中いろいろ調べたりしなきゃいけないクエストになるんですけども、まあ、ちょっと今回あの時間もまたかかってしまうので、そこの説明は省きます。調べればねすぐ出てくると思うので、どうしても攻略がわからないという人は調べてみてください。いろんな人がブログとか上げたりしてるん でこれ中入っていくとですね、クツムの今度場所が分かれ道が左右であるんですが、左行きましょう。まあ、どっち行ってもね結局これこの中身あのロの字型みたいな感じになってるんでね同じなんですけど、私はいつも左から行ってます。で左行くと、また分岐があるんですが、これ右側ですね、左の方はまああれ今行き止まりになってるん でここにまっすぐ進んでいくとちょっと開けてる場所に出るんですが、クツムでねやられてしまうと、近場で復活するを選んだ場合ここからスタートになるんで、ここからですね、迷わないようにこっちの方に進んでいくような形です。まっすぐあの一方通行でこうやって進んでいくとさらに開けた場所に出るので、そこにクツムがいます。ここですね、だいぶ広い場所なんですけど、クツムはねちょっとねワーム型のねあの結構でかいモンスターなんですけども、まあこれ頑張って、倒してみてはいかがでしょうか。はい、ということで、場所のね紹介は以上になります。ということで本日のまとめです。今回は初心者におすすめするワールドボスを3体紹介しました。具体的におすすめするのは腐敗の君主クザカ、カランダ、古代クツムの3体で、いずれも冒険の役に立つドロップ報酬をコツコツともらいつつ、それが結果的にボス装備を入手するきっかけになるということを紹介しました。個人的にはワールドボスにチャレンジする魅力はボス装備のドロップだけではなく、その他のドロップ品を集めていくことにもあると思っています。ワールドボスは出現時間が決まっているので、実際に私生活が忙しい人には少し厳しいコンテンツかもしれませんが、ボス装備を手に入れることだけが目的であれば、取引所を利用する方法もあります。今回は初心者の人がチャレンジしていけるコンテンツが少しでも増えていったらいいなと思い紹介させてもらいました。今後も PS4 版黒い砂漠をプレイする上で役に立つ情報を発信していくので、この動画が良かったよと思った人は高評価、チャンネル登録をお願いします。それでは皆さんまたお会いしましょう。ありがとうございました。